頑張ってください。ラーメン代、一番美味しいラーメンって何なの？結局。まあ好みとかにもんじゃね、その煮干しラーメンとかさ、魚で介もラー多メン分とそかのさ。トップ層、じゃあトップティアのラーメンでいいわ。まあでも豚骨醤油らへんがポイントじゃないの？味とラーいうメンやってか、豚骨しょ、美味しい店。あ味は何でも俺うまいから、あ、なんか一蘭一風堂レーとズンかバを、ター味とかじゃなきゃ。もうそうじゃない？一蘭、一蘭一うまい。風堂とかは有名なお店だよなって感じ。ラ一ーメンっ風て堂。さ、なんか高いラーメンイコール美味しいじゃないじゃん、結まあ構。ね。そういう感じのイメージある。これジップ使うぜ。栃木に美味しいラーメン屋がいっぱいあるらしい。栃木のラーメン屋さん、ぜひ来てください、家まで。一蘭はなんかね、値段よりもお店のシステム結構好きだけどな、僕。何？食い切れなかったら返金って。そんなんだっけ？個室。一蘭有名だけど、福岡県民って割とうどん派だよね。もうそのラーメンという根底を覆すのやめてくれ。僕でもうどんめっちゃ好きよ、うどんう実まい際。よね。俺も丸う亀どんと製ラー麺無メン限に食ってるもん。ってさ、うどんの方がやっぱカロリー低いんかな？カロリーはどうだっていいわ、俺は。どうなんだろう、なんか見た目的にさ、うどんの方がヘルシーな感じに見えるけど、変わんないんじゃね、正直。小麦粉ってどうなん、カロリー。あれよ。炭水化物。ザコやん。糖質か、糖質だ。銀座のかがり、うまいです。うまっそ。ああ、うまそう。